さっきかな、さっきもじいちゃんから電話かかってきてたけど、ちょっとタイミングが悪くて出れんかった。読んで読んで。すんごいほっこりするから、父と母の結婚記念日にも送りつけよう。でも食べられへんって言われた。そう、自分の顔がプリントされてんのはちょっと食べられへんわって言って、なんかもう超下手くそ、写真送ってって言ったら超下手くそ自撮りが送られてきて、それもそれすらも愛おしかった。もうなんかもう自撮りこんなこんなこんなのじいちゃんばあちゃんできて、めっちゃ可愛くない？あー、可愛い、可愛いな。二人ともカメラ見てへんねん。これも見せてあげたかったけど、ちょっとこれは自分だけにした。あ、プリントクッキー食べれてへんって、あれやんな、ナッツライブのやつやんな。そう、でもなんか言ってたよ、ゆうきちゃんのファンの人とかは食べれへんから冷凍してるって。大事にとっててね。自撮り講座広めてあげようかな。あ、でも父にはしてあげた。写真撮るときいつも二重顎やから、ね、こう撮んねんでって、こうもうちょいさこうしいやみたいな、してあげたけど、まあじいちゃんばあちゃんは撮れてるだけすごいからね、写真を。そっちで褒めちゃう。そう、あとさ、ナッツライブのレシピ、ウィラーロールケーキがみんなの手元に届いてるみたいで、ね、ちょっといいわ、ひなのにショールーム消したって、ショールームのルーム消した、退出した、パンが。はい、ひなのに伝えました。さあ、ひなのの鼻歌歌ってる、歌ってるんじゃない、映ってる。あ、ね、レシピが届いてるみたいで。あれ？ってきた。そう、喉ガラッガラの時、ちょっと今会話がこんな風に言ってる。消えたかな。いいよ、ご迷惑。後輩は迷惑かけていいんだよ、先輩に。私もかけてるからさ。みんな、あ、切れたようだって。あ、切れたって。え、私通訳って感じなんですけど、まあ楽しいよね。切れたって伝えた。ありがとう、みんな教えてくれて。突然切れた。絶対今言ったからやな。何しとったん、彼女はこの時間。謎ちゃう。ありがとうございました。ちゃんとお礼来ました。ね、何だったんだろうね。まあ、インスタライブでもするか。じゃあ X で告知しよっかな。ひなのたするよーんって。てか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 、昨日リーナからガナッシュのクッキーもらったやんか、食べたんですけど、めっちゃ美味しかったです。私も作ろうと思いました。以上です。
何時までするかのインスタライブだった。あっち2時間時差でしょ。こっちとら11時半だけど、あっち9時半なんでしょ。みんなも明日無理しんひんように見に来いや、ほんまに。のひなのと、てか久しぶりのインスタライブで嬉しいんだけど、あげーね、みんな だってみんなも普通に仕事や、明日の平日で。ちょっと体すこやかちゃ飲んでくる。ウケる。ひなのさっきまでさショールームしてて、今コメントでさインスタのストーリー更新してるって言われたから見に行ったらさ、更新してて可愛いんだけど、てか黒髪似合ってる。タイの美容院行ってきたって話してたから可愛いし、あとネイルも見てって、もうインスタにみんなあのひなののインスタに上げる前からもう見せてもらってたので、すごいあのガチャガチャ可愛いやつしてて可愛かった上がってたよテンションが、見てこれって可愛いでしょ。びっくりした、電気通れた。元気です。久しぶりにするインスタライブ。てかさ、インスタライブしながらショールームできちゃうんじゃね？羽織りそうでも。ね、瞬発力すごいよね。ちょっとじゃあ今ショールーム毎日配信中だから、15分のテロップが出たらインスタライブに移動します。皆さんご存知ですか、握手会、トーク会、写メ会が今受付中でですね、もうすぐ3月の、ちょっと待って、あ、ちょうどテロップ出た。3月の16日、17日、23、24日が4日間、3月はあるねんけど、3月16日と23日が今、ありがたいことに全部完売してるので、あとまだ17日と24日があと少し、それぞれの部が残ってるので、まずは3月、待ってます。もちろん5月、6月も。遊びに来てね。元気の交換しにおいで。ぜひぜひお待ちしています。3月もいっぱいあるの楽しみにしてます。幕張とスカイエキスポ、そうね、なんかボブになっては多分初めて会うと思うので、トーク会なかったからね、当時ボブにしてた時は。見に来てください、生で。お、ではインスタライブに移動しようかな。
インスタライブしよん。するねー。はい、送った。後でね。